王子、ジェシカ、本気です。王子はやはり。ボーゼ、お前の好きにする。ジェシカ、はい、わか。王子、クリスが死んだ。だから、それだけではない。そんなわけありません。魔物と仲良く。そうか。任せる。ああ、貴様見下げ果てたぞ。いつか必ず、その首を。お前の手の邪魔をすれば、覚えておけ。みんなこうなるのだ。バルディア、ダルシス連合軍を退け、かつての仲間を洗脳することに成功。
闇の力は知れば知るほどに心地よい。火の渦巻き起こる。かの者に風のごとき軽さを。荒ぶる闘気の舞い吹け。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。火の渦巻き起こる。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。その一撃に覚悟。荒ぶる闘気の舞い吹け。
クリスが死んだ。だから、それだけではない。そんなわけありません。魔物とな、そうか。任せる。ああ。貴様見下げ果てたぞ。いつか必ず、その首もらい受ける。殺しますよ。覚えておけ。バルティア、ダルシス連合軍を退け、かつ